どうも、はちっこ TV チャンネルのゆうきです。いやー、やっと買いましたよ。バスーン、こちらバスパラ、メジャークラフトさんのバスパラ。1ヶ月前かな、ですね、バスロットを降りまして、そっからね、ずっとオフショアが続いてて、淡水の釣りをやらなかったと。フレッシュウォーターの釣りをやってなくて、これでやっといけるかなと思っております。新しいロットいいっすね。早く入魂して。これね、バスパラお安いです。いくらだったっけな、税抜きで6390円、7000円ちょっとにこの、相方のセドナついております。なのでタックル的にはこれ1万円ちょっとで買えます。なので学生さんの入門ロット、これからバス釣りをやろうっていう方で、僕買ったのは、BPS602L ライト買いました。これなんでライトかっていうと、これが多分いろんな釣りに使えるかなと、2年ぐらい前ですかね、直樹のタックル紹介の時にも言ったと思うんですが、僕はこれで、トラウトとかエリアトラウトやり行ったり、鯉釣りとかもこれでやります。なのでちょっとね、バーサタイルでちょっとやっぱりウルトラライトだとやばいかなという、これも実際、キャスティングさんで買ったんですけど、実際にこう振ってみた感じで言うとちょっとね、柔らかすぎるかなっていう僕個人の意見なんですが、それだとちょっとね、鯉釣りとかだとしなりすぎちゃったりとかするかなっていうのでライトにしました。そしてメジャークラフトさんにお願いがございます。2ピースロットお願いします。安くてすげえいいんです。あのロットベルトつけてください、お願いします。ベイトもね、一応バスパラでやっております。ちょっとね、2ピースで、ロットベルトがないと袋にね入れて持ち運べばいいんだろうなと思うんですけど、車移動の時はいいんですよ。で、現着した時にはもうロットをこうワンピースにしないといけなかったりするので、できればちょっとね、ポイント移動とか車を置いて移動とかね、ある場合はこのロットベルトで2ピースにして、ちょっとね、歩く時にいろんな方の迷惑にならないようにしたいなと思っておりまして、よろしければロットベルトつけてください。もう帰って話なんですけど、忘れちゃうんですよ。実際問題、俺これついてるもんだなと思ってね、買ったらなくて、いやー、すいません。なのでね、ぜひロットベルトお願いします。そしてこれから釣りを始める方、今ちょうど10月になり、バスがちょっといい時期になるかなと。エリアトラウトは、ここからいい時期に差し掛かっています。トラウトは、水が冷たい時の方が活性が高いので、ぜひね、このロットで僕はいろんな魚を釣っていきたいと思います。バスパラですが、まずバスをね、あげようと、バス釣りに行きたいと思います。それでは次回はできればこの入魂動画を出したいなと思っておりますので、ぜひご覧ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。